今日はギターをうまく鳴らすコツについて解説をしていきたいと思います。この動画を見ていただければ、ギターのポテンシャルを引き出すことができるようになりますので、ぜひともご覧ください。最初に結論をお話しします。結論、弾いていない弦を共鳴させる。これだけ聞いても意味がわからないと思いますので、実際にやってみましょう。使うのはテイラーのベビーテイラーです。私はこのギターを4万円ぐらいで買いましたので、特に高価なギターというわけではありません。では、弦の共鳴がある場合とない場合で比較してみましょう。まず、共鳴しないバージョンです。今から1弦を弾きますが、2から6弦をハンカチでミュートしておきます。このように1つの音しか鳴っていない状態です。次にこのハンカチを外して弦が共鳴する状態にして弾いてみます。どうでしょうか。弾いていない弦が共鳴してファーッと美しい倍音が鳴っています。この効果によって単音でメロディーを取った時にも厚みのある豊かな音が得られます。これは自然と起こる現象なのですが、プレイヤーが倍音共鳴を意識することで本当にびっくりするぐらいに音が変わってきます。最後にデモ演奏として「島唄」という曲のフレーズを弾いて終わりにします。いかがだったでしょうか。ギターは共鳴の楽器です。たった一つこのことを知っているだけで、あなたのギターサウンドは飛躍的にいいものになりますので、ぜひとも試してみてください。ご視聴ありがとうございました。